いでいこう。それが今日の僕たちの大切な仕事だよ。みんな、皆さんの丸々なこと、おかしな鳴き声が大好きなんだ。豚もいる。すっごく小さくてとっても可愛いね。小豚さんたちが線路に入れないように見回っててね。ディーゼル整備工場が見えてきたよ。本当だね。工場の前にいるのはディーゼル船だね。とっても綺麗になったじゃないか。これでディーゼル機関車たちをいつ故障しても安心できるだろう。そうだね。あんなクレーンが壊れてもすぐに安心して直してもら